はいどうもご視聴ありがとうございます。サム太郎でございます。せっかくビーラが降臨したのに今日は残念ながら仕事でプレイができませんでした。せめて近畿は進めたいんで16やっていきましょう。今回はね、前回と違ってブリキッドを積んで、まあ、ちょっと友情コンボ名をね強化してプレイしていこうと思います。よいしょ。そのブリキッドがね神キラー持ってるんで、案外ねアグニとハトホルどっちも神なんで、雑魚処理に関してはなかなか素晴らしい性能を持ってます。いや難しい。いけたか。いった。いいね友情コンボ。そうですね、モーセの友情も強いんですけど、弱点に当たった時に限りで多分ブリキッドの方が強いです。だモーセはね SS がバグみたいに強いんで、それのおかげ、それのために入れてますね。あとはまああわよくばね友情でちょっと削ってくれたら嬉しいなって感じです。もう今下のガーゴールなんて一切触れてないですからね。友情だけで7割持ってきます。まずは倒しに行きたいだよね。すいません風邪です。あーそっち倒したか。先にそっちを倒したのは予定外だけど、まあ別にどっちでも別に、バホメットも白バクしてくるんですけど、即死かって言ったら別に4万5万ぐらいかな。確か確実に死ぬってレベルじゃないんで大丈夫です。いってトライデントもこんだけ食らうとだいぶ渋いっすね。上が倒せないかな。まずね、ブリキッドの配置によってねサクッといけるいけないがあるんで、できればブリキッドは真ん中に置いておきたい。あ、いい位置。ここだったらね、しっかり触る。多分ここで突破できますね。で、ブリキッド。オッケー。で、ここモーセは配置します。次かのアルカディアの右側狙いで行きたいんで、貫通制限引っかかっていい感じに。いけ。おっと、ひどい。これ暴れただけですね。良くないパターンだ。ほんとガイドアイテムいいっすよね。ガイドが毎回表示されるようになってくれれば楽なんだけどね、このゲーム。さてと、横間で突破できるんですけど、どうするか。いや、突破しちゃうか。前回もね、結局、モーセの横間でアルカディア倒して終わっちゃってるんで、今回はきっちり倒しに行きます。まあ、こっちからのがやりやすそうだけど、ちょっと入れそうにないな。OK。悪くない。で、モーセに剣をつけときたいんで、こっちからかな。これで、もう友情コンボだけで上のアグニア倒せるんで、モーセに触って下狙います。よし。OK。だここ正直ね、モーセ横配置して、パーンって弾いちゃった方が全然楽なんですよね。あとは削り切れるかどうか。いやひどい。一手無駄にしたね。ここの削りもだいぶ難しいですからね。雑魚処理もむずいし削りも難しいと。弱点来てればな、今ダメージでかかったんだけど、しょうがないか。まだ SS は打たない。ああ、そうだよね。
K は打つ。まあ、こんだけ削れてればいけるかな。いけるね、縦勘で。このやろ、ここがね結構鬼門なんで、ここ突破できればあとはまあ、あでもハトホルのな、今回でも新しく積んでるブリキッドのおかげでね、ハトホルに関しては友情がダメージ入るんで、彼女は配置台ではサクッと抜けれます。あーそっか、帰ってこれなかったか。もうちょっと、もうちょっとだったな。で、ブリキッド SS ここで使います。ゴリ押し。いや、マジか。え、そこミスる。そこはミスっちゃいかんとこだよ。一気にちょっと厳しくなってきたな。あ、ミスった。あ、間違えてる、間違えてる。これまずいっすね。ここで使うことになると思わなかったな。さあ、あとは弱点がどっちに来るかで。マジでか。残り耐弱点 SS じゃ無理だよね、これ。 SS じゃ無理だから、あぶねえ。正直危なかった。ただなんとか耐弱点の SS は残せたんで、この辺はサクサク突破したい。ここ、どうしようかな。多分狙っても無駄なんで、削、いや、倒しちゃうか、これだと。ちょっと考えますね。これでちょっとずれてくれれば、御の字。御の字とブリキッドに触る。あー、削りとしてはいい感じだけど。多分ね、上のハトホールはもうブリキッドを倒せるんで、下だけ狙っていきます。多分一発プラスブリキッドでいける。はず。オッケー、話し早い。ここでね、ブリキッドの友情でかいっすね。ビットンがないんでね、きっちり弱点入ってくんで。どうするか。反射、貫通、反射。そうなんですよね。右側の走行板がもう白バック近いんですよね。近いっていうか2ターンしかないんで、右破壊で狙っていきましょう。あ、変化しちゃったか。無理くりですね。ちょっと今妙な動きしましたけど、すいませんね。これはもう友情で頑張るか。とりあえず破壊して、破壊して遅延かけて、弱点逆側。
どうするか。ここで SS 打ってもたまり直すかな、でも。いや、7ターンあれば削り切れるか。OK。モーセの友情はね、少しでもいいから絡めたいんで。で、残り6ターン、5ターン。5ターンあればいける気がするんだけど、弱点反対いっちゃった。ギリだな。いや、いけるか。お、金派ナイス。これはでかい。とりあえずボス1突破ですね。いやー、正直ね、緊張がすごい。さっきね、ここでゲージで死んじゃったんで、ゲージアイテムを使ってます。ブリキッドの場所が悪いな。できればブリキッド下配置して、ハトホルにね、友情当ててほしいんですけども、まあ、しょうがないか。モーセ配置で。これだったら多分ね、友情だけでいけるんじゃないかな。ただ反射に変化しちゃってるから、結構しっかりめにアグに戦わないと倒せない気がする。オッケー。とりあえずここのね、ハトホルは本当にだるい。だるいというか難しい。で、ここは上。いや、下来ちゃったか。できればそのまま上にいてほしかったですね。拝借点か。オッケー。で、ここで出てくるんだよね。これもね、うまいこと入んないと削れないですからね。最悪 SS 打てるか。ちょっと狙いいきます。お、いいねいいねいいね。そうそうそう、そうやってやってくれ、入ってくれると楽。友情も入る。残り3ターン。最悪 SS 打てるんで、よし。さあ、ラスゲ。勝ちたいね。で、ブリキッドの友情はね、結構生きてますよ。いい仕事してくれてます。で、ワンセット。ワンセット持ってって、モーセは置いとく。モーセ置いとけばね、モーセの友情でちょっと持っててくれますから。いやー、持ってくのは足りなかった。ただ次縦勘でいける、あの HP なら。
よし、とりあえず最初の雑魚処理は終了。ここがまた問題なんですよね。ただここでブリキッドの友情が生きてくれると思います。ブリキッド、ナイス。これはでかい。モーセか。とりあえずでハマりにはいけないんで、貫通変化して、まあ、弱点1回かな。お、なんかうまい具合に決まった。これはでかい。正直パネルの上にいると思ったんですけど、いなかったみたいですね。よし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 。ブリキッドいいね。あのハトホルに対する友情の火力が半端ない。これも完全にモーセの SS 用で配置してきます。やばい、全員左側に来てる。せめて貸借だけでも右側に止まってくれれば嬉しいけど。いやマジか。まあ、ただね、ここまで来ればもう負けはないんで、モーセの SS で決めていきましょう。この打ち方だって火力は十分出ます。 OK。 ふぅ、ブリキッドメンバー入れますね。これはただまあそのうちねガチャで来ると思うんですよね、新適性が。できればそれをゲットしてここに入れたいね。それかベルダンディがね、重心化で多分ここの適性になると思うんですけど、次カウなんでね、どうなることやら。はい、とりあえず突破でございます。いやー残り4日か。まだまだ仕事が忙しい時期なんで、今回切な週間あんまできないと思いますが、近畿は頑張って突破しようと思います。ではご視聴ありがとうございました。ハム太郎でございます。よろしければチャンネル登録よろしくお願いいたします。バイバイ。